モノマネしてこ。愛から生まれた一冊の本にはまだ書かれていない恋という一文字。本人だったぞ、本人です。さあちゃんね、声が透明感すぎて私声に透明感ないから真似できない。大屈な15ページだった。次をめくると息が詰まり溺れた。もう字にできないこの感情に今日も理不尽に打ちのめされた。潔癖だって知りたくなかった。この苦しさの正体とか。だけど傷ついても読むことをやめない。綺麗じゃいられない。君を知るページ荒ぶれ乙女たち、抗え乙女たち。痛みを知ってゆけ、しおりはいらない。東山エリサちゃんのパート似てる？ありがとう。ちょっとめっちゃ研究したもん。付き合ったとして何をすればいいの？あれもしなきゃダメなの？やだよ、無理だよ。純情という正義に悩み、今日も異性に振り回されてる。それでもきっと誰かを愛して、次のページをめくるのだろう。決して悪ではない、変化を恐れない。過去に笑われても中指立てろ。乙女たち戦え乙女たち。涙ばかりじゃない、ハートは温かい。この前すーちゃんにね、なんかね、この前ショールームでケチてって言ってたでしょ、すごい怒られた。そう、なんか切り抜きかなんかが届いたらしくて怒られました。読み進めればまた違う痛み、慣れないけれど楽しめそう。今日も乙女たちは恋に落ちてゆく。すれ違いはしたり見つめ合えたり、今はまだ知らない、出会ってつないない。誰かと結ばれる足だけあるかも。だから傷ついても読むことをやめない。綺麗じゃいられない。恋を知るページ荒ぶれ乙女たち、抗え乙女たち。痛みを知ってゆけ、しおりはいらない。さあ次のページへ。すごい私だったよ。ありがとうございました。チコビズハニーワークさんの乙